覗かれてるわよ。バレたか。僕の毒がまだ効いてるはず。おいおい、お前の言ってた子供って誰なのか。あら、こんな可愛い子が魔剣製造の張本人。凡庸を装ってるが、かなりの力と野心家だって噂だ。何にせよ、暗殺者ギルドを知られた以上、ただで返すわけにはいかねえな。結界解除。なんで結界解除ですか。これだけの特殊能力者がいるんだ。その力、防いでしまったらもったいない。敵にもそんな手を出すなよ、クリモ。いやでも、せめて結界を。最近の王子様は武術もたしなんでいるのか。さすがトーのトレース、受け能力もかなりのものだ。しかし柔軟な動きだなこいつ。自己紹介がまだだったら第7。ん、私は生まれつき体が柔軟でね、全身ねじ曲げてネズミのように小さな隙間も出入りできる。軟体の呪われ、教祖のバビロンだ。関節の痛みを魔力で麻痺させるなんてレベルの柔軟さじゃないぞ。特異体質極まれ。沈め。なんだ、体が立ち動く。彼は闇ガラスのクロウ。言葉に魔力を乗せる呪詛の呪われ。普段は暴発を防ぐために発言を自ら縛っている。そして力で無理やり地図を立った。俺は雲のガイエア。体にまとった魔力を粘液に変化させる糸の呪われだ。言葉に直接魔力が乗るとは、呪文というより違う、呪文の始祖とも言える。ガリレアの魔力を糸に変化させる力もすごい。縁の魔力を毒に変える力と似ているな。ん、強度増加。